こんにちは、アートオブザウォーチャンネルです。本日は歴史的名称のご紹介の続きをしたいと思います。本日ご紹介する名称は東郷平八郎です。この動画は第5部であり、第4部までをご覧になっていただいてからご視聴ください。東郷平八郎は航海海戦で何話の艦長で参加し、遊撃戦隊で活躍し、見事航海海戦で勝利しました。この戦いは巨艦庭園と沈園を有する新艦隊を日本の連合艦隊が撃破する戦いでした。この戦いで日本は艦の性能としては劣っている部分があったものの、見事な戦術と高い練度で新国艦隊を撃破しました。大日本帝国連合艦隊は残存している新国東洋艦隊を撃滅すべく山東半島に向かうのであった。それで初月から見てみましょう。航海海戦で新国の北洋艦隊を5隻損失させた。大日本帝国連合艦隊は、完全に航海の制海権を奪うべく、残存した北洋艦隊を殲滅するために、山東半島の攻略に打って出る。ここに北洋艦隊の母港になっている伊海英湾という場所があった。ここは航海のちょうど中央に位置しており、ここから航海のどこにでも出港できる場所であった。またここは半円型の港となっており、そこの中央には有効島という島があった。この島と港の北と南の基地に要塞群があり、陸からも島からも内部の艦隊は保護されていた。また航海海戦で敗北した艦艇も含めて14隻の艦艇が、ここに停泊しており、ここの制圧が航海の制圧と言っても過言ではなかった。しかしそのまま艦隊で侵入すれば島と岸辺の狭い海路を進むことになり、当然要塞からの大砲の雨が降り注ぎ、中の艦隊からも砲撃される。しかも侵入経路が限定されているので、避けようがない。なのでそのまま艦隊での侵入は難しかった。そこで陸軍に要請し、両岸の要塞の攻略及び陸上からの砲撃による艦艇の撃破を願い出た。ここに大山岩を率いる第二軍司令官が出動する。海軍は艦艇が出てこれないように、湾外を封鎖することにした。東郷は何話の艦長として湾外封鎖に参加していた。航海海戦で取り逃がした北洋艦隊が湾外に出てきたら、一気に殲滅してやろうと思っていた。しかし湾内に籠城されると手が出せない。陸軍のお手並み拝見と行こうと思った。陸軍はまず目的地の伊海英湾を制圧するのではなく、この港の東側の山東半島の先端の灯台を制圧。ここから衛星市に向かって進軍していきました。これは日本軍が放ったスパイが伊海英湾制圧には、栄城湾の制圧が必須との報告があったからだ。この地方の進軍は2万人以上の兵隊がいたが、まともな訓練は受けておらず、分散していたので括弧撃破の危機だった。しかも銃の支給もされていない部隊まであった。日本軍が上陸すると珍海王という300年前のアンティークのような大砲まで使おうとした。日本軍は衛星市を占領しました。この時に伊海英湾の新国の基地から日本軍の上陸の有無などを聞く電信があった。この時日本は日本軍など来ていない、と返している。その後通信線が切断されました。その後日本軍は北進を開始し、伊海英湾を目指しました。途中ほとんど抵抗は受けずに北進でき、陸軍は伊海英湾の南側に到達しました。まずは伊海英湾の南部要塞を攻略するために、攻勢をかけるのです。ここに伊海英の戦いが始まる。それで破線地を見てみましょう。場所は山東半島の先端です。ここの伊海英湾が戦地となります。ここが戦地です。見るからに守りが固そうな場所です。まず陸には北と南に要塞群があり、その要塞群の間に有効島があります。湾内の入り口はこの有効島の両端になるのですが、両方の海路がもろに島と要塞群の射程内を通ることになります。本当に守りが固い港です。こんな固い守りの港はここ以外だとコペンハーゲンとかしか知りません。それゆえ陸軍頼みになっており、要塞が攻略できるかが運命の分かれ道です。
また北洋艦隊は流行島の南側に停泊しており、ここは島の両端のどちらかを侵入してこないと交戦できない場所にあります。ほんとよく考えられてますよね。1895年1月26日作戦行動は開始されました。大山巌第2軍司令官は内陸側第2師団と海岸第6師団とで部隊を分けて進軍し、南の要塞軍攻略に取り掛かりました。まず陸軍は海岸線の要塞と湖と小山に挟まれた藍色の道に展開していた要塞を攻略する。日本軍は海の湾外で封鎖をしている海軍のみと思っていた新軍はこの攻撃にびっくりした。陸路をしかも新国側である西から攻撃してきたのだ。第6師団の海岸線の要塞はもともと敵艦隊砲撃用の要塞だったため、難なく突破、そのまま突進して東側の要塞に襲いかかる。第2師団の陸路の要塞は海上砲撃用ではなく、明らかに陸戦用に作られていたため、攻略に時間がかかった。第6師団の海岸線の陸軍は次々と要塞を攻略できた。まあもともと艦艇砲撃用なので楽勝だった。第2師団の内陸部の要塞もこの時陥落。最東部の要塞攻略に取りかかる。ここに海岸線を進んでいた第6師団と内陸部を進んでいた第2師団が最東部の要塞で合流。最後の要塞の攻略に取り掛かった。この要塞も陥落して伊海英湾の南部の要塞軍は占領された。この一報を聞いて新聞は慌てふためく、まさか陸から来ているとは思わず、しかもすでに南の要塞軍は制圧されてしまった。新聞は伊海英市街とその周辺、北岸要塞軍などを放棄して撤退した。陸軍は今度は北部要塞軍と市街地の制圧に取り掛かる。すでにこちらに関しては奇襲的要素が全くなく、おそらく激戦が予想されていたが、そもそも敵軍が撤退後だったのでほとんど抵抗を受けずに脱出することに成功する。陸軍はこの地域を完全に制圧し、機雷の位置なども分かったので海軍に伝えた。またあとは北洋艦隊を撃沈するだけで制圧は事実上完了する。極めて迅速な行動が早期の要塞攻略を実現させた。また北洋艦隊だけ倒せば、流行島は自活することはできないので、包囲するだけでも陥落できた。しかしここからが問題だった。北洋艦隊は庭園などの巨艦があり、陸上からの砲撃に対して即反撃してきた。しかも陸軍の大砲に比べるとはるかに強力で、こちらの砲兵部隊が逆にやられてしまう状態だった。夜行での北洋艦隊制圧は不可能と陸軍は判断。北洋艦隊撃滅を海軍に依頼する。海軍は湾内の北洋艦隊殲滅に取り掛かる。まだ流行島の守備隊は健在なので陸からの砲撃は島からは考えれる状態だったが、北と南の要塞軍がなくなっただけでも大助かりだった。海軍は南からなら流行島からの砲撃も機雷も避けて湾内にできるルートを設定。そして小回りの利く水雷艇での夜間奇襲をかける。日本軍は夜襲と奇襲が大好きです。1895年2月5日の深夜に作戦は決行した。事前のルートは南の海岸ギリギリを通り、機雷と敵艦隊と要塞からの砲撃を避けて、北洋艦隊の南側から魚雷で攻撃する予定だった。日本海軍の水雷艇は音もなく、湾内に侵入していった。湾内に侵入成功。水雷船隊は湾内の海岸線ギリギリを航行し、指定の場所まで移動します。そして指定の位置まで来た水雷艇船隊は北洋艦隊に襲いかかるため一気に速度を上げて近づいていきます。この時と同時に陸上の要塞軍から支援砲撃を一斉に開始。第一波攻撃隊が水雷攻撃を開始。一斉に至近距離から魚雷を放ちます。この攻撃は成功。北洋艦隊の機関、庭園、を大破。外縁、異縁、等3隻を撃沈。大戦果を挙げました。庭園もその後の陸軍の支援砲撃で自沈した。さらに1895年2月9日再度水雷艇夜襲攻撃を開始する。
この日は、ヤスエン、を撃沈した。この戦闘では浅瀬や湾内での水雷艇の有用性を高く証明するものであった。この戦いは陸海軍共同で行われた作戦で、見事に海軍基地制圧と北洋艦隊壊滅に貢献した。一部北洋艦隊は包囲網を突破して湾外に出た船もいたが、北洋艦隊は主力艦はほぼ沈められ、航海の制海権は完全に日本のものとなった。要塞攻略は陸軍に任せて艦隊殲滅は海軍に任せる。陸海の協調がこの戦いには見られて、華麗な戦闘と言っていいと思います。北洋艦隊からの砲撃をものともせずに至近距離からの魚雷攻撃による襲撃を敢行するという事態に至って、伊海英湾に安全な場所はないと悟った新軍の水兵は反乱を起こし、新軍の陸兵と新国兵派遣されていた外国人軍事顧問は北洋艦隊の朝廷督に降伏を求めた。2月11日降伏を拒否していた朝廷督は李鴻章宛に電報を打ち服毒自殺した。14日、新軍の降伏と陸海軍将兵の解放について両軍が合意し、15日に調印が行われた。ここに伊海英の戦いは終わった。この後日本は陸軍の活躍で両島半島全域の占領に成功した。また海軍も台湾と中国大陸の間にある澎湖諸島を占領した。1895年、明治28年、3月19日清の全権大使李鴻章が門司区に到着した。4月17日、日清講和条約、下関条約、が調印され、清、長官の総藩、総主、藩属、関係解消、清から日本への領土割譲、両島半島、台湾、澎湖列島、と賠償金支払い、7年年譜で2億両、約 3.1 億円。清の歳入総額2年半分に相当、日本に最恵国待遇を与えることなどが決まった。こうして日清戦争は終わった。ここに日本海軍の活躍があったのは言うまでもない。公海海戦で事実上公海の制海権は握っていた。そして外交交渉の上でも、その後伊海英の戦いでほぼ全艦隊を壊滅させることができ、非常に有益な条件で講和できた。東郷は日本の戦勝をとても喜ぶ。明治維新以降の日本の近代化と海軍の近代化の方向性は間違っていなかったと確信するのであった。そして朝鮮半島の清からの索放体制の時代も終わった。いかがでしたでしょうか。本日は東郷平八郎、第5部をお送りいたしました。東郷は日清戦争を常に最前線で経験しており、今回の伊海英の戦いも湾外に難波を展開させ、北洋艦隊を閉じ込めていました。そして日清戦争に勝利して、極東の安定を取り戻したかに見えました。しかし東郷はさらに大きな戦争に巻き込まれていきます。本日はここまでです。チャンネル登録と高評価をしていただきましたら励みになります。それで8月テーマでお会いしましょう。